バンドメイド日本。ご主人様、お嬢様、バンドメイドのギターボーカル小鳩ミクですっぽー。ボーカル佐伯です。このお時間はハードロックバンドバンドメイドのバンドメイド日本をお送りしますっぽー、はい、さあもうすっかり寒くなりましたっぽね、うん、寒い、びっくりです。もう急に冬に、もう冬だもう冬だ、もう秋あったっぽ。秋はね、うん、私的にはね、うん、2日2日間あったと思うね。ほんと、うん、小鳩秋あんまり感じなかったっぽね。なんか暑い日が終わって、うん、2日間ぐらい秋陽気で、うん、なんかずーっと雨になっちゃったっていう記憶、ね、確かに。なんか梅雨今年2回3回ぐらいあったっぽね。うん、なんかもうなんならずっと梅雨そうかもしれない、ね、だったのかなみたいな確かに。ぽなんか梅雨の間に季節ちょっと入ってきたみたいな、ね、晴れた時に季節を感じるだけみたいな、うんうん、確かにぽね。感じだった。でもなんか毎年10月ぐらい小鳩誕生日だから、うん、そうだね、10月は秋っぽいから好きって思ってたのが、なんか秋っぽいって言えなくなっちゃったから君の生まれた季節がなくなったのかな、うん、なんで切なくなるぽ残念だ ね、 ね。毛布とかもう出しましたっぽ。当たり前でしょ。あとね、毛布もうここ3年ぐらい使ってなくて、使ってないっていうか買うのをやめたんだっぽ。買うのをやめた。なんか一回ボロボロになっちゃって、うんうん、3年前ぐらい、うんうん、なんか多分引っ越しの時かなんかに処分したんだっぽ。覚えてるよその処分。あ、ほんと？トラ、あ、トラがめちゃくちゃにしたんだよ。そうだっぽ。なんかね、小鳩ツアー中とかで、なんかツアーの合間に引っ越ししなきゃいけなくて、そうだったっぽ、そうだったっぽ。帰ったら、なんかもう家中ぐちゃぐちゃになってたみたいな。トラが脱走してたんだっぽ。ああ、じゃない、うん、それから買ってないの。布団をトラの小屋にされてたんだっぽ。あ、そうだ、ベッドにされてたんだ。ベッドにされてて、もう毛がすごいみたいな。もうこれはコロコロじゃ取り切れないみたいな。すごいことになってたんだよね。そう。もう、俺のものだみたいな。俺の城だみたいになってたんだと。本当に。そうだそうだ。あ、そう、トラって今初めて言ったから、初めて聞いたトラが何なのか分かってない人が。ごめんなさい。あ、すいませんぽ。あの、私の飼ってる猫ちゃんがいまして、猫ちゃんで。それがトラっていう名前なんですぽね。もう。トラオ？トラオ。一応、正式、ネームはトラオ、トラ男って書いてトラオと生命判断のちゃんと あの先生というか、ね、占い師の方にそうした方がこの子はお金を稼ぐって言われて、ね、ただ呼び名はトラだから、そうだ ね、 ね、ちょっとあれなんですけど、ね、トラはね、もともとサイちゃんが飼ってた猫ちゃんの子供を一匹私がね、はい、もらって、そう、今サイちゃんのところは実家にね猫ちゃんはいるけどね、サイちゃんはもうね、うん、猫ちゃん飼ってないけどとね。そうなの。まあ忙しくなっちゃったからとね、なかなかね。そうなのよ。トラのお母さんはおはぎだっけ？おはぎ。おはぎね。おはぎっぽ。おはぎとチャチャだ。違う、チャチャがもう面白すぎて私はされ忘れられないんだけどっぽ。脱走して違う家の子になってたって。そう、もともと私が、うん、飼ってた猫ちゃんで、うん、チャチャっていうオスの猫ちゃんがいたんですけど、うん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 、なんかある時脱走しちゃって、そう、脱走がすごいんだっぽね。多分そこは、あ、そう、継いでるんだっぽ、ね、トラは完全に血を受け継いでるっぽ。なんか私が飼ってた猫みんな手先、うん、手先が器用で、トラも器用、顔じゃない、ごめんなさい鍵を開けたり、鍵開けるっぽ、あ、ドアとか窓とかを余裕で開けれる、うん、開け閉めするっぽね。そうそうそう、閉めてくれたりする猫ちゃんで、うん、なんかちゃんとなんか出てっちゃったんですよね、うん、その子が。チャチャ、チャチャがね。急にね、急になくなっちゃって、いっぱい、もう数日間、もう連日探したのに、いなくて、うん、なんか、スッて目の前を横切った猫が、チャチャだなと思って、うん、あれチャチャってなったら、うん、全然違う名前で、うん、おばさまに呼ばれてて、呼ばれてたの、あら、なんとかちゃん来たのみたいになってて、もううちの子になっちゃえばみたいな。でもその
こその人の家で寝泊まりしてたんでしょっぽ家の中入ってったって言ってた、ね。そうそうそう。え、もうこのまま、そう、うちの子になっちゃえばいいのにっていうので、うん、多分もうなっちゃったんだよね。なるほど。なっちゃったのか、ね。帰って捨てられたのよ、私。そうね。そうかもっぽ、ね、捨てられて置いてかれたの、ちゃちゃに。あ、でも、ある意味幸せになったのかな、ちゃちゃは。うん、あの、うん、人生を切り開いたのかなとはな思いますけども。なるほどね。ということで、うん、今回なんですが、流行語大賞のノミネート30号が発表されたのを受けまして、こんなコーナーを用意しましたっぽ。コバトの流行語大賞解明予想。ということで、発送しなくていいわ。発送されましたか？しなくていいわ。はい。12月初旬に発表される流行語大賞のトップ10。うん、現在ノミネートされている30個の中から、私、小鳩が大賞を予想しようと思います。大賞？大賞でしょ？大賞？どっち？大賞？ガキ大賞じゃなくて今。確かに。さあね、ただ予想するのではなく、趣味が競馬っていうのを活かして、ね、競馬の買い目のように、うんうん、買う感じで予想したいと思いますと、はい、お願いします。さあ30号サイちゃんも見ましたけどっぽ見るよ、もう一回見るよ、うん、もう一回見てっぽ、うん、よく逆に使った言葉とかありますっぽ、これはよく使ったよとか、なんか使ったというかなんか聞いたよとか、コバト的にはやっぱりイカゲームとか馬娘ら辺は入ってるので、ね、うんうん、コバトも大好きで、イカゲームは本当1日ぐらいで、ね、知って一日でも見終わったぐらい。配信されてすぐ見てたもんね。配信されてすぐだったっぽね、結構。ね、なんか1位に、すぐ、もうすぐ1位になってたから。ずっとね、そう、なってて、ね、今も、ね。今もね、日本でも1位じゃなかったけど、ランキングに入ってる、ね。うん、入ってるっぽ、入ってるっぽ。うん、私、ウマ娘はもうずっとやってるので、うん、そうだっぽね、ここら辺は、ね、うん、なんか、こうよく私は聞くというか見るものですかね。サイちゃん的にはなんかあるっぽ？そうですね。整う。ああ、整うね。サウナはすごいっぽね。なんかすごい。すごい。このコロナ禍で。あ、増えたっぽね。増えた増えた。サウナの人気が。もともとね、でも好きだしね。私たちサウナ。サイちゃんのね、好きだしね。私も好き。なんかでもこんな流行ると思わなくて。なんか、うん、便利なグッズがあるんだなって知れて嬉しいです。ね、よかったっぽね、知れて。あとはなんだろうっぽね。でもやっぱ、今年は暗いっぽね。うん、全体的に。3分の1ぐらい暗いっぽね。うん、10個は暗い。暗い。なんかまあ仕方ないんでしょうけどっぽ。もうね、こればっかりは仕方ないけども。ね、まあでも3分の1で収まってると思えば。まだ、うん。でも、マリトッツォはどこに行っても見るね。もともとだって、これね、マリトッツォは、イタリアの、うんうん、お菓子。ものなのでね。でも美味しいっぽね。なんかいろいろね、種類があるので。うん。確かにっぽね。さあ、どうでしょうっぽね。なんか、でも、結構いっぱいあるので、難しいっぽね、これ予想。やっぱこう、かけ方。かけ方から、そうですかね。かけ方から決めた方がいいんじゃない？そうしましょうっぽ。コバトはいつも馬券買うときも多いんですけど、はい、三連複のボックスで買うことが多くて、うんうん、軸を一頭決めて、あの、ちょっと説明すると、ね、用語をね。あの、競馬があまりね、わ、ね、からない方のために、ご丁寧な説明お願いしますね、うんうん。はい、説明させていただきますと。あの、短めで。短めで頑張りますと。あの、三連複っていうのがそもそも、あの、1、2、3番目の、うん、1、2、3番目の大馬さんを、はい。当てるんですっぽね、うん。その三連複っていうのは、1番になろうが、2番になろうが、3番になろうが、うん、順番は関係ないんですっぽ。はい。なので、まあ、3頭選べば、よくって、うん、軸1頭っていうのは、1頭、うん、3頭いるうちの1頭は絶対に入るっていう。はい。3番以内にこのまま絶対に入るっていうのを、どうだ。軸1頭と言いますと。そうですね。ボックスっていうのは、あ
の、その三連服に対して、何種類か。はい、例えば、三頭しか、三個しか入んないんだけど、六つ選べば。わかった。まあ、聞いててもよくわかんないから、うん、実際に選んでみ。あ、選ぶっぽ。それで。そう、知りましょうか。選んで説明してみ。選んで説明するっぽね。軸とやらを決めてあげたらいいんじゃない？軸はね、もう決めてますっぽね。もう今年入んなかったら、多分入らないであろう言葉が一つありまして。どれですか？ピクトグラム。はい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 。やっぱり、オリンピックはね。そうね。今年は、まあ、賛否両論ありましたが、結果、とてもね、ね、いい。開催したということが大事だったと思いますから。大事っぽ大事っぽ。で、ピクトグラムは今年は絶対に入るだろうと。うんね、この、じゃあピクトグラムを軸として。はいはい。他に、まあ、うん、このピクトグラムは絶対3番以内に入る、3番以内には入るけど、うん、他も入れたいと思ってて、はい、それを他は、そうだっぽね、悩みどころではあるんですが、希望としてのイカゲームは入ってほしいなって。好きだもんね。うん、まあ今もね、人気だし、うん。人気だし。入りやすいかなっていうのと、あと、ととの、今、さんちゃんもね、はいはいはい、言ってくれた。ととの。ととの。あとは、ちょっと、うん、あ、でも、そうだっぽね、マリトッツォは入ってほしいっぽね。マトリッツォってコバトが間違えちゃうぐらいだから。うん、そうだね。今話した、その二つは入ってほしくて。はい。あとちょっと暗いけど、うん。変異株。ああ、そうね。ちょっとね。今年は結構。もう今年入って来年消えてほしいっぽ。そうだね、うん。っていう希望。まあ、希望の、希望の飲みに。そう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 。お願いします。そう。希望の変異株と、路上飲み。うん、とてもいいこととは言えないのでね。そうですね。ちょっとあれなんですが、路上飲みはなくなってほしいですね、まあ、そうですもんね。ということで小鳩はその6号でボックス、うん、で、そうだっぽね、うん、当たったらあれ今年っぽいものなんかもらえるのかな。もらえますか。もらえますぽ、まあ、これ結構ほら確率結構厳しいじゃん。30もあるんだっぽ。30あって。で、軸一等決めて。で、6でもなかなか倍率。高いから。高いから、なんか。今年っぽいものいただけますよね。あ、やったー、やったー、なんだろうなー。どうしよう。これね、マリトッツォ来たら。あ、なるほどね。美味しいマリトッツォだったらね、食べれるかもっぽね。でも、なんか、マリトッツォ以外がいいみたいですっぽ、サイちゃんは。じゃあね、今年っぽいもの何かいただけるということで。はい。はい。ということで私は、これにしましたっぽ、うん。で、じゃあサイちゃんは？私はね、整う単勝でお願いします。単勝、はい、一等だけ。はい。一口だけ。単勝だけで。すごい。整う推しでいきます。はい、それでは。それで、行きましょうっぽ。はい。ということで、もしかしたらもう、対象は発表されてるかもしれませんし、うんうん、でもこれね、ちょっと収録なので。そうだね。ちょっとわからない。まだ、今はね、発表されてないので、この放送を聞いている未来のご主人様、お嬢様は小鳩の予想が当たって、どうなんでしょう。サイちゃんの予想もしっかり当たっ、まあ、被ってるんでね。そうだよ。そう。そこが当たってればね、うん、一番幸せだっぽね。何もらえるのかな。ねー、楽しみだっぽ、うん、ぽ、期待しとこっぽ。はい、確認してください、ぽ。ではここで一曲聴いてくださいっぽ。バンドメイドでセンス。バンドメイド日本。バンドメイド日本、あっという間ですがお別れのお時間ですっぽ。ラジコのタイムフリーでもう一度聞くことができます。なんか時間早かったっぽね。早かった。すごい喋った気がするっぽ。コバとすごい喋ってたかもしれない、うん、なんか楽しいっぽね。あ、じゃあ定期的にやらせていただこうね、うん、はいはい。ここでバンドメイドからのお知らせですっぽ。シングルセンスが好評発売中ですっぽ。この曲はテレビアニメプラチナエンドのオープニングテーマとなっておりますっぽ、うん、そして小鳩ミク TikTok を頑張っておりますっぽ。毎日投稿を頑張ってるっぽ。はい。他の情報はホームページや SNS などをご覧くださいっぽ。
番組では皆様からのメールを募集中です。と質問や番組を聞いての感想、サイちゃんへのぶつけたい人生相談も送ってくださいっぽ、うん、はい、受付メールアドレスは bm@1242.com bm@1242.com です。ツイッターのハッシュタグはすべてアルファベットでバンドメイド日本ですっぽ。番組の公式ツイッターアカウントもあるのでフォローしてみてくださいっぽ。ここまでのお相手はバンドメイドのクルッポー、ギターボーカル小鳩ミクト、ボーカル佐伯でした。いってらっしゃいませ、ご主人様、お嬢様。